夏の大会のレギュラーを発表する。1番早田。え、高校最後の夏、俺は初めてレギュラーとして起用された。まあ早田、よかったな。俺は老いたて早田、高校3年生。俺はこの3年間一度もレギュラーになったことがなかった。やった。俺たちの監督は厳しく、今までもいろいろな理由をつけ、俺はレギュラーにはさせてもらえなかったのだ。なんだその髪は、1ミリ長いぞ。すみません。きっちり五輪かどうか測られたり。おい、一番上のボタン緩んでるぞ。日がたるんでいる証拠だ。はい。ユニフォームのボタンをチェックされたり。おい早田、挨拶が遅いんだよ。そんなんじゃレギュラーになれねえぞ。すみません。挨拶がみんなよりちょっと遅れたからという理由でレギュラーにさせてくれなかったのだ。だけど俺は諦めなかった。部活が終わった後も自主練に励み、四六時中常に野球のことを考えた。そしてようやく掴んだレギュラーの座。監督はやっと俺を認めてくれたんだ。ああ、というわけで明日はレギュラーメンバーで赤染め校と練習試合だ。10時に市営グラウンドで現地集合。10時に市営グラウンドか。いいかお前ら、1秒たりとも遅れるなよ。はい、頑張ろうぜ早田。ああ、やってやる。俺は俄然やる気に燃え上がっていた。だけど翌日、まずい、急がないと。バスが遅れた上に渋滞にはまり、ギリギリの時間になってしまった。俺は全速力で練習試合会場に向かっていた。もし遅れたら。そんなこと考えただけで背筋が震え上がった。その時、あれは横断歩道で倒れている少女を発見した。気分でも悪いのだろうか、少女は立ち上がることができないようだった。助けなきゃ。しかし、1秒たりとも遅れるなよ。監督の言葉が頭をよぎった。俺はどうしても遅刻するわけにはいかないのだ。きっと誰かが助けてくれるよ。そう自分に言い聞かせ、そのまま通り過ぎようとした次の瞬間、気がついたら俺は少女を助けていた。君大丈夫？そして数分後、大変だ、すぐに搬送しよう。はい。俺は救急車を呼んだ。どうやら持病の発作だったらしい。とにかくこれで一安心だ。だがこの時点で時計は9時50分、集合時間まで10分を切っていた。じゃあ俺は時間がないんで、その子のことお願いしますね。そして俺は救急隊員の方に少女を任せ、会場に向かった。ちょっと君、間に合え、間に合ってくれ。とにかく俺は会場に急いだ。レギュラーになり初めての練習試合、絶対に遅れるわけにはいかなかった。だけど俺は5分遅刻してしまった。遅れてすみませんでした。来る途中に女の子が倒れてて救急車を呼んだんです。そしたら遅れてしまって。俺は監督に事情を説明した。ありのままを伝えた。だけど、もうちょっとまともな嘘をつけ。え、お前がどんな嘘をつこうと結果は変わらん。お前をレギュラーから外す。時間が守れんやつはいらんからな。お前はベンチに座っていろ。ちょっと待ってください。俺は頭が真っ白になった。監督は俺が5分遅刻した経緯を信じてくれなかったのだ。試合の邪魔だ、さっさとベンチに座って応援してろ。そんな。俺はあっさりとレギュラーを外されてしまった。さらにその日以降、通常練習にさえ参加させてもらえず、雑用ばかりの日々になった。監督、早田のことなんですが。あいつの話はするな、時間の無駄だ。チームメイトも掛け合ってくれたけど、監督は聞く耳を持たなかった。そしてその日の練習終わり、監督！俺は帰り際に待ち伏せして直談判をすることにした。申し訳ありませんでした、遅刻したことは謝ります、言い訳もしません。俺は誠心誠意謝罪した。父さんも母さんも喜んでくれたんです、許してください、今年が最後の夏なんだ。俺は大会で活躍するところを一度でいいから二人に見せたかった。父さんも母さんも小学校の頃から俺を応援してくれていたんだ。ずっと夢だったんです、だからお願いします、お願いします。しかし俺の願いも虚しく、監督は言ってしまった。そして夏の大会初戦、やはり俺はレギュラーで起用してもらえなかった。試合は7回の裏、1点リード。だけど先発の中岡はすでに疲労困憊のようだった。俺なら確実に抑えられるのに。その時
隼人。あ、はい。監督が俺の名前を呼んだ。もしかしてお茶を買ってきてくれるか。はい。ただの買い出しの指示だった。それから中岡はなんとか持ち直して最後まで投げ切り、ゲームセット。チームは無事勝利を収めた。翌日、はあ、もうこの高校で野球をすることはできないのかな。俺の気分はどん底だった。おい、こっちのボールも頼む。そして俺は、監督、俺退部します。練習後退部の意思を伝えた。このままここにいたって何の意味もないと思ったからだ。ああ、そう。監督は全く興味がなさそうにあっさり退部届を受け取った。失礼します。悔しかったけどもう良かった。全てを諦めたから。俺はバカだ。あの時に判断を間違った。あの少女を助けたばっかりに。その時、すみません、大分で早田君という子はこちらにいますか。おい。見知らぬ男性が俺を訪ねてきたのだ。そしてその隣には、あの子は、あの日助けた少女の姿があった。早田はこいつですけど、あんた誰だ。君が早田君か。先日この子が危ないところを早田君に助けていただいたみたいでお礼を言いに来たんです。どうやらこの男性はあの少女の父親らしい。わざわざお礼を言いに来てくれたのだ。どうしてここが。はい、これお兄さん、助けてくれてありがとう。あの時どうやら俺は生徒手帳を落とし、それを救急隊の方が拾ってくれたらしい。ところで君一体どうしたんですか。泣いているようですが。いやこれは。そして俺はかいつまんで事情を説明した。そのあの日俺が倒れている彼女を見つけて救急車を呼んでいたら練習試合に5分遅刻してしまいまして。そうでしたか。それは申し訳ないことを。いえいいんです、娘さんが何ともなかったんだから。はっ、バカなことを。だからこいつをレギュラーから降ろしたんだよ。そしたら勝手に辞めると言い出したんだ。うむ、私の娘を、人を助けることがバカなことですか。ああ、まったく頭の悪い判断だ。野球は団体競技、チームプレーがものを言う競技だからな。すると少女のお父さんは、どうやらあなたにはスポーツマンシップが欠けているようだ。ああ、つまりチームを率いる資格がない、そういうことです。あんた何なんだ、さっきから失礼だぞ。申し遅れました、私こういうもので。なんと少女のお父さんは野球連盟のお偉いさんだったのだ。監督となる人物は道徳的にも模範的な人物でなければならない。この連盟の規定にのっとり、今この瞬間よりあなたが今大会ベンチに入ることを禁じます。ああ。そしてその場で監督に出場停止を申し渡した。ふざけるな、ここは俺のチームだぞ。俺がいなければ勝てる試合も勝てなくなるだろうが。それはどうでしょうね。翌日俺はマウンドに上がった。ストライク、バッターアウト。すげえ早田。地道な自主練の成果もあり、俺はいつの間にか誰もが驚く豪速球を手に入れていたのだ。そしてどうやらあなたがいなくてもこのチームは勝てるみたいですな。そして俺たちは夏の大会を順調に勝ち上がっていった。やったぞ、すごいわお兄ちゃん。見ててくれ父さん母さん。俺たちの夏はまだ始まったばかりだ。